J2 在籍24年目、J リーグに参入した年から一度も昇降格を経験せず、J2 最長在籍クラブである水戸ホーリーホック。クラブ創設時から限られた予算で経営をし、毎年選手が大きく入れ替わるチーム事情から上位進出のきっかけをつかめずにいます。それでも人材育成に定評があり、クラブでの活躍をきっかけに日本代表や J1 クラブで輝く選手は少なくありません。そんな J1 昇格という夢を追い続けるチームのこれまでの歩みを解説していきます。ぜひ最後までご視聴ください。ホーリーホックは1994年に創設されたフットボールクラブ水戸を起源とし、実業団チームと合併して設立されました。1997年ジャパンフットボールリーグ旧 JFL に1997年から参加。初の公式戦から開幕14連敗を喫し、16チームのリーグ戦で最下位という成績でした。もともと合併の際に実業団チームの企業が撤廃したいという経緯と市民クラブという背景もあり、チームの運営予算は潤沢とは言えませんでした。翌年も選手の給料を満足に支払えず、選手はアルバイトをせざるを得ない状況の中、最下位をなんとか回避して14位という成績でした。チームの経営基盤の不安定さは1999年にスタートする J2 の加盟申請が見送られる一因となりました。それでも1999年に旧 JFL 3位という好成績で J2 昇格を果たしました。 J2 初参戦の2000年は外国籍の監督を招聘し、11チーム中9位でフィニッシュするも、経営問題はチームに影を落とします。翌2001年、経営難によるチームの存続問題が浮上し、社長が引責辞任しました。後を継ぐ形で同年監督に就任し、元日本代表キャプテンで活躍した経歴を持つ小林博氏が社長に就任。経営サイドが混乱する中、チームは奮闘し最下位を回避、12チーム中11位でシーズンを終えました。経営問題が一段落した2002年、前年加入したフォワード小野孝吉が活躍し、リーグ36試合14得点と躍動。守備も改善され、失点も前年に比べて20点減少と成果を上げ、前年より1つ順位を上げた10位でフィニッシュしました。平均観客数も増加し、チームにとっては明るい材料がある年でした。翌年の2003年はチームを強化するため、元日本代表でキャプテンを務めた前田秀樹を監督に招聘します。前田は2003年から2007年まで5年間指揮をしていましたが、特筆すべきは浦和レッズの黄金期を支え、元日本代表ディフェンダーでも名を馳せた田中マルクス・トゥーリオの才能を開花させたことでしょう。トゥーリオはサンフレッチェ広島から期限付き移籍をしてきました。もともと将来を期待されていましたが、チーム事情でやむなく移籍してきたトゥーリオ。彼のプレースタイルとメンタリティは個性を大事にした前田の指揮で見事にはまり、守備の要としてはもちろん、ディフェンダーながら42試合10得点を記録しました。チームも一時首位に立つなど躍進し、最終的には歴代最高位の7位でシーズンを終えています。翌年トゥーリオは浦和レッズに引き抜かれてしまい、他の主力選手も移籍した影響で13連敗を喫しましたが、9位でフィニッシュ。以降も毎年のように流出がある中、獲得した南米出身のフォワードの活躍もあり、2005年2006年は10位という成績を残しました。そんな中、またしてもチームに問題が発生します。2007年、毎年低予算続きのチーム運営のためスタッフの退職が相次ぎ、クラブのサービスとスポンサーへの営業力低下が問題視されたのです。問題を収めるため2001年の経営難で監督から社長となった小林が辞任しました。混乱の影響からかチームも前年から順位を落とし12位でフィニッシュ。監督の前田も退任することになりました。後任はホーリーホックで2002年までディフェンダーとして活躍した木山隆が就任しました。当時 J リーグ最年少監督でチーム生え抜きということもあり、サポーターからの期待が大きかった木山。しかし就任した2008年は11位、2009年は期限付き移籍の選手の活躍もあり8位になるも、ホーリーホックの宿命である活躍した選手の相次ぐ移籍とベテラン選手たちの退団により2010年は16位でシーズンを終えました。契約満了で退任した木山の後を引き継いだのが、かつて A 代表のキャプテンとして活躍した柱谷哲司です。チームの再建を託されましたが、就任した2011年から2つの大きな試練に見舞われました。一つはやはり資金問題。新体制記者会見前に緊急でクラブの財務状況に関する会見が開かれ、J リーグから借り入れている3000万円の返済期限を先送りにすることが発表されました。
10月末までに完済できなければチームの存続そのものが危ういというものでした。もう一つは3月11日に発生した東日本大震災。ホームスタジアムは大きく損壊し試合ができない状態でした。また水戸市も大きな被害を受け、地域経済も冷え込むことが予想され、チームの活動は停滞、再建も見直しを迫られました。そんな大きな逆境の中でもホーリーホックは諦めませんでした。借入金問題は2007年の社長交代で就任した沼田邦夫が先頭に立ち営業努力に努めました。その甲斐もありスポンサーは増加、また水戸市とも関係改善を図り援助を受けることに成功。サポーター有志も募金でクラブを応援しました。そして2011年中に J リーグからの借入金3000万円を完済したのです。また他クラブの間でもホーリーホックへの支援の輪が広がりました。アウェー戦ではホーリーホックのサポーター用に無料の招待席が多数用意されました。さらに茨城県出身で元日本代表フォワードの鈴木孝幸は苦しいチーム事情に配慮しアマチュア契約を提案。初年度は無報酬でチームに加入しました。しかしチームの成績は2011年17位から始まり、監督退任の2015年まで最高順位は2012年の13位と前任の木山を超えることはありませんでした。東日本大震災という危機に見舞われても、チームの宿命である選手の流出と一からのチーム作りは変わらずでした。特に柱谷が国士舘大学のコーチ時代に見出し育てたディフェンダー塩谷司の流出は象徴的でした。2011年に加入した塩谷はディフェンスリーダーを務めるまでに急成長。同年末の天皇杯ではリーグで優勝争いをしていたガンバ大阪を破りベスト16進出に大きく貢献し、大活躍した翌年もチームに残留。変わらず躍動しチームも前半戦は好調でしたが、2012年8月にサンフレッチェ広島へ完全移籍が決定。クラブは塩谷の退団後それまでの好調さを失いました。それでもサポーターはクラブを支え続けました。クラブの順位とは対照的に平均観客動員数は2011年から2016年まで増え続け、1999年は数百人であった観客数が2016年は5365人にまでなりました。2015年第17節終了時点で21位と降格圏に陥ったことで柱谷は解任されました。ヘッドコーチである西ヶ谷が暫定監督に就任し、2017年まで監督を務めましたが最高順位は13位、2016年は16名、2017年には10名が退団し、やはりチーム作りに苦しみます。そんな中2017年に松本山雅 FC から期限付き移籍してきたのが、先のカタールワールドカップで大活躍した前田大然でした。持ち前のスピードを生かし36試合13得点と活躍。チームも第8節から第20節までクラブ新記録となる13試合連続無敗を記録し、一時期は4位まで浮上。しかしその後は失速、最終順位は14位でシーズンを終えました。西ヶ谷の後任で招聘されたのがジェフユナイテッド千葉のコーチだった長谷部茂俊です。選手時代はヴィッセル、ジェフでキャプテンとしてチームを牽引しました。指揮を取ったのは2年間でしたが、前年活躍した前田大然をはじめ13名が退団した2018年に10位、2019年に7位とクラブを大きく躍進させました。特に2019年は J2 の昇格争いが熾烈で、最終節まで J1 参入プレーオフ進出の可能性を残していましたが、総得点数の差で最終順位が7位となりプレーオフ進出を逃しました。長谷部はクラブに関わる全員で作ったホーム最終戦の一体感は素晴らしかったとコメントを残しました。最終節に19勝13分け10敗の勝ち点70、平均観客動員数6087人と初の6000人台に到達する過去最高のシーズンとなりました。ここまでチームを躍進させたので監督続投は当然と思われましたが、長谷部がアビスパ福岡の監督就任というショッキングなニュースが流れました。後任は秋葉忠弘が就任、その熱血的指導と感情を隠さないインタビューでサポーターから支持されました。秋葉は試合で起用するメンバーを選考する際、毎年主力が引き抜かれるチーム事情を考慮しスタメンを固定しないことを重要視、競争を促し常に緊張感をもたらす雰囲気の中、若手選手を徹底的に鍛え上げました。そして調子の良い選手を起用する方針を貫いたのです。その甲斐あって新型コロナウイルスの蔓延する状況の中、構築した攻撃的サッカーで2020年は16勝11分け15敗でクラブ史上3度目のシーズン勝ち越しを達成し9位、2021年は10位という成績を残しました。しかし
2022年はシーズンスタートからつまずき、序盤戦はチームの歯車がなかなか噛み合わず下位に低迷。徐々に調子を上げて上位への望みをつなぎましたが、9月に痛恨の4連敗を喫し、プレーオフ進出の6位以上の可能性は絶たれ、チームは秋葉の今季限りの退任を早々と発表するのでした。2023年も第20節終了時点で17位と低迷。今後の巻き返しが期待されます。 J1 基準を満たした新スタジアム構想が発表され、2028年度の完成を目指しているホーリーホック、悲願の昇格をつかみ取り、新スタジアム開業を J1 で迎えることを願うサポーターも多いことでしょう。今後の躍進に期待です。